ヒスコロチャーチを牧会して16年が経ちます。まあこの期間本当に走り抜いてきたんですけど、昨年私は大きな試練を受けました。そして神様のビジョンも私を通してなされないだろうと落ち込んでいました。しかしもう一度神様が、終わったは始まりだよと、あなたのビジョンは終わったように思えても神様のビジョンはスタートしますよ、それを私に神様語ってくれたんです。そのビジョンに向かってまず大事なのは、神様がこれを喜んでいる、そのように応援してくださっているということを受け取りました。そして天や天チャーチのビジョンをもう一度神様くださって、10の都市に素晴らしい福音を伝えてきなさい。私たちは教会を生み出すことが目的ではなくて、それを通して神様のグッドニュース、福音が人々に伝えられること、町々に伝えられることを願ってます。ですからマタイの9章の中でイエス様は言いました、町や村々に出て行って巡り歩いて御国の福音を伝えていきなさい。福音というのはグッドニュースです。あなた愛されてるよ、あなたスペシャルだよ、どんな状況の中でもあなたは見捨てられないよ、そして使命を持って生きていきなさい、この素晴らしいグッドニュースを次の町々に伝えていきたい、そのような思いでいっぱいです。岐阜の教会をそのような思いでスタートし、東京にもそれがあります。そしてさらに神様、名古屋から世界に向けてこの福音を伝えていきたい。そしてそれを通して教会が本当に生み出され、人々が癒される、村々に述べ伝え、御国の福音を述べ伝え、あらゆる病気や患いが癒された。皆さん、この現代のいろんな病気、また精神的な圧迫、そのような縛られた不自由の中にあって、神様あなたに自由と解放を与えてくださる、癒してくださる、立て直してくださる、そのような素晴らしい神様をあなたに伝えたいです。聖書を伝えていきたいんです。バイブルのメッセージ、この福音を皆さんに届けたい、そのような思いでいっぱいです。皆さん、岐阜のために祈ってください。神様、岐阜を愛してます。岐阜の一人一人を本当に探して、そこに良い知らせ、グッドニュースを届けたいと思ってます。ぜひ8月4日お越しください。お待ちしてます。